赤星、赤崎、瀬尾、赤星、マシマシです。はい、です。さあ、今回味噌の大将という平塚にあるお店でございます。ね、味噌ラーメンのですね、専門店ということで、はい、まあ、平塚からだと、まあ、すぐの2分のところにあるんでございますけども、こちらなんと駐車場はございませんが、なんと近くに30分50円のパーキングがあるので探してみてくださいということでね、で申しました通り専門店で、お味噌がですね、こう3つあるんですね。北海道味噌、信州味噌、本格味噌ということで、3つをね、ちょっといえ、加藤氷太郎か平太郎かということで、ブレンドした、こだわりの味噌ということでございますね。で、味噌ラーメン、担々麺、辛味噌、野菜味噌などいろいろございますが、ビックドンキーの、まあそうだけども、悪ガキ味噌というのが二郎系なので、行ってみよう。こちらです。930円でニンニクありで、他のコールは特にございませんね。で、今回は角煮をこう足してってですね、すべて税抜き価格なんですけども、まあ、角煮はね、頼まなくてもこの角煮っぽい豚も一応入ってるというデフォルトで、そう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 、まあ、これでですね、こちらの右側のこれがちょっとね、油でして、カレーのように見ますけどもね、日本庭園かと思います。いや、まあ、上にね、このおしゃれなの乗ってるから、見ていきましょう。これが角煮、長くてでかいということでね、これは興奮ぞ。うお、何事かと思っちゃうぐらいの、ね、実は角煮だったんですね。すさまじい、ギュチムチ角煮です。これはね、甘辛く煮込んであって、噛みしめるほどに旨味が広がっていくという角煮で、ございますね。まあ、硬い部分、柔らかい部分はちょいちょいあるんだけどね、食べていきましょう。そして野菜ね、濃厚味噌に合うようにね、非常にシャキシャキのみずみずしいもやしなんですよ。なんか普通の二郎系とはちょっと違う食感があって、でこの青いのはですね、これ角煮についてくるおしゃれ系野菜ということで、なんだ角煮をだから頼まないと食べられない。その野菜の種類を入れる。いや、野菜な、うん、あ、み、青菜、あ、水菜かな。違う、水菜ではないじゃん。水菜ではないやつということでね、スープいきましょうか。深みがすごいんです、これ。あ、飲んだ時に、いやいや、だから多分深さになっちゃう。あ、味の話です、味の話ですね。液体なのにあったかもね、これもう噛む必要があるんじゃないかぐらいのこの濃厚さ。もうスープをこう噛んでしまうようなね。で、コールが存在しないのにこの油量ね、味付け油そのものとしても美味しいんだけども、うん、その油から出た、まあ、液体系が味噌の表面をこう覆ってですね、絶品スープになるんです。非常に美味しいガストロノミーね、ガストロノミーね、調べてくださいね。麺ということで、いきま、普通にスルーしたのに、何自分で書いてんの。触れないとやばいかと思って、ね、ね、大盛り、これ大盛りにしたのかな、どうなんだろう。いや、覚えてけ。いや、ちょっとね、なんなんだ、怪しいな。でも大盛り、いや、でも普通でいきましょうね。どんな底から引き出した味噌なんだけど、あ、麺なんだけども、これ味噌をものすごい絡め取るのでね、混ぜそばみたいに食べられるというのも一つ美味しい麺でございますね。で、卵麺に見えるんですけど、卵麺ではない。中太の縮れ麺、ね、卵そんな言いにくいかね。卵麺で、ね、マ行が2回入るからちょっとね、で食感がほぼ同じだったんで、この豚もね、やはり角煮だと思いますよということでね、はい、食べ進めていく。でもだから、何でしょう、気軽に頼んじゃったらすごい量になるということでございますよね。かなりすごい量ですね。ああ、見たらわかるけども、ニンニクもマシコールないんですが、マシマシに相当する量が来ますんで、頼むときに、まあ、少なめとかそういうことは言った方がいいと思いますね。まあね、濃厚味噌ニンニク麺、あ、濃厚味噌ニンニクというこの、組み合わせね、野菜も王道的なうまさということで、まあ、間口が広い、口当たりになるんではないかと。おっ、ガテンね、ごまがね、出てくるんですよ。味噌といえばやっぱごまっすよね。あ、ごま合いますね。このコンボはやべえ。だからまあ、ちょっと癒されてますけども、ね、香りがいいということでね。まあね、これむしろね、でも最初からもう入れちゃってもいいんじゃないかなっていう。もうなんか途中の味変とかじゃなくてね、まあ、最初からそうそう、あの味噌を壊すと支えてくれるんでね。そして、さあ来ました。白状開始なのか、どうなんだ、餃子もあるから醤油かもしれないがね。ただこれもめちゃくちゃしょっぱい。じゃあ餃子用じゃないですか。びっくりしちゃって。
いやでも醤油といえどもそんなにしょっぱくない醤油もある中ね、戦々恐々としちゃってもうこれしょっぱいもんだから。ただね、このお醤油の鋭さね、これ味噌のまろやかさはね、消した濃さが楽しめるんだよ。消した濃さ、あ、いやだからまあだからお醤油の方の味も楽しめる、まさに味変ということですよね。そうそうそう、ね、ね、ラー油ね、ラー油、味噌といえばラー油、芯、体を芯から温める。今度からライム飲んでください。ちょっといや、ラー油レベル、ラー油レベル、辛いの苦手だからな、私ね。ちょっとレベルはちょっと差が分かんないからね。ごちそうさまでしたということでございます。さあ、そしてチェックしていきますが、あ、マシマシレベルは 90.195、 高いですよねー。ということで平塚の味噌の大将、なんかね、都内にも味噌の大将あるんだけども、はい、ちょっと系列店なのかどうなのかわかんないんですけど、はい、そちらでは悪ガキ味噌なかったんですよ。期間限定とかでもない？あ、でもないです。でもね、昔からずっとあるということで、だから皆さんもね、ちょっとこちらの方行ったら、あの二郎系駅前にあるんでね、ちょっと参考にしていただきたいということで、悪ガキに慣れたかな、慣れないかな、慣れた、あ、それ、あ、悪落ち、自分やろうってことです。Thank you.